来年度の税制改正に向け、焦点の一つになっている自動車税をめぐり、政府自民党は年間最大4500円を恒久的に減税する方針を固めました。自動車を所有する人に毎年かかる自動車税をめぐっては、来年10月に予定されている消費増税を前に、メーカー側などから恒久的な減税を求める声が上がっていました。政府自民党は排気量が少ない乗用車を中心に最大で年4500円を減税する方針で、来週の税制改正大綱の取りまとめに向けて最終調整しています。財源についてはエコカー減税の対象を縮小することなどで総額1300億円分を捻出する方針です。